はい、動画をご覧の皆さん、エレトラック代表の鈴木です。今回はですね、2月に、まあ、エレトラック様々な、チャレンジをまた、こう、続けていくんですけれども、まあ、その、まあ、一つとして、ペアレンツスクールオンラインというのを、開催いたします。まあ、ペアレンツスクールって何かというと、もともとエレトラック、毎週通っているスクールの、まあ、子供たちがいます。その子供たちをこう送り迎えしているお父さんお母さんがいますと。そのお父さんお母さん方向けにですね、まあ年間で、まあ数回、不定期なんですけれども、まあ会議室みたいなところを取ったり、とかスペースでこう送り迎えしているその保護者の方々に集まっていただいて、で、その保護者の方々向けに、まあ我々が例えば、その、食事についてとか、まあ背を伸ばすためにどうしたらいいかとか、僕らが知っているその、一流スポーツ選手の、こう、親がどんなことをしてたかとか、まあ、その、バスケットをするお子さんたちを応援する、その、保護者の方々にとって、まあ、有益な情報を、まあ、我々があちこちからこう情報が入ってくるので、それを、まあ、お父さんお母さん方に、こう、届けようと、いうところで、ペアレントスクールというのを、やってました。で、今はそれがですね、この1年コロナ禍で、まあも、そもそもバスケの練習とかがなかなかやりにくくなった中で、まあ、なおかつもうその部屋を取って、部屋に保護者の方々をたくさん入れてなんていうのが、まあ、やりにくい状況がちょっと続いていました。まあ、なので、このペアレンツスクールを、じゃあ、1年間もできなかったんだけど、どうやろうかって時に、まあ、これは、ペアレンツスクールはこうオンラインで開催ができるなというふうに思いました。なので、オンラインになれば、僕が活動の代表として親御さんに伝えたいメッセージを、まあ、全スクールの保護者の方にこう届けるチャンスに使えるなと。まあ、そんなこと考えたんですけど、であればむしろこれは、もうエレトラックのスクールに通わせてる親御さんたちだけじゃなくて、だから日本中の、もう全国のもう、エレトラックに通えないような、遠い地域の、親御さんにも、我々は、こう、情報を届けることができるな、というふうに考えたんですね。で、じゃあこれは、むしろ、昔のように不定期に、こう、ちょっとこう、ランダムにやってた形じゃなくて、もっとちゃんとした、こう、サービスとして、形を作っていけるんじゃないかと、それを作っていくことが、より多くの貢献になるんじゃないかということで、今回、その、まあ、第1弾として、ペアレンツスクールオンラインを2月に開催するという運びになりました。まあ、1時間半とか2時間って僕らオンライン講習、指導者向けにやるんですけど、やっぱこうちょっとこう、親御さん向けに1時間とか2時間で長く喋るより、むしろ短い時間で、こう、定期的にの方がいいかなというところで、今回は1時間という時間で、開催するというふうにしました。でですね、まず、今回は、じゃあ親御さんたちが参加しやすい時間でっていうのを考えて、まあ、まず今、8時以降が、もうね、飲食店も、閉まっちゃってと、まあ、ステイホームなんていう形になってるんで、8時ぐらいから一回やってみようかなと。で、8時ぐらいだとまだ子供も、まあ、小中学生寝てなかったりして、で、子供たちも、じゃあ、バスケスクールも止まってるとか、まあ、もちろん、その、いろんな活動が、もう8時以降できないとかで、家にいるとかってなると、これはもう親子で、参加できる時間帯になるなと。じゃあ逆にそのペアレンツスクールこの、オンラインでやる上では、その、まあ、僕たち子供たちにはバスケットっていうこうツールを通じて、で、僕自体経営者なので結構ビジネス書とか、まあ、いろんな自己啓発系の本とかの本、まあ、いろんな情報をこう整理して、で、それをスポーツに変換して子供たちに届けてるわけなんですけど、むしろそのスポーツに変換して子供たちに喋ってる内容が、普段お仕事をされてるお父さんお母さん方の、まあ、ビジネスのところで、こう、ビジネス書とかの話が、まあ、スポーツを、に翻訳されて、こう、非常に伝わりやすく入っていくと、いうようなことで、ね、このビジネス2スポーツかっていう、昔、講習僕担当したんですけど、そのビジネス書の内容とスポーツっていうのをうまく、こう、翻訳したものっていうのは、まあ、実は、こう、お仕事されてるお父さんお母さん方にも、まあ、そういう、喜ばれるというか、貢献になるなっていうのもちょっと分かってたんですね。なので、今回はその親子で聞けるオンラインのペアレンツスクールっていうのを、今回はやってみたいなと思いました。で、それがまあきっかけで、ちょっとこう、例えば親子で、僕も中学生じゃなんかこう親になんかいろいろ言われるのが、まあなかなかちょっとこう、なんですかね、こう、素直に聞き入れられないような年頃だったりするんですけど、まああえてこう、自分が好きなスポーツ
で、しかもこう、親も聞ける内容でって時に、後藤さんお母さん方なんかは、まあそれがまた子供たちと話す時に、まあ上手にこう、会話が、しやすいような、テーマになるんじゃないかなと思うんですね。なんで親子のその会話のきっかけ、まあ、お父さんお母さんなかなか伝えたいことが子供たちに伝えにくかったりするときに、まあうまくそれがいい機会になるんじゃないかなというのも思ってます。はい。なので、そういった形でぜひ参加していただきたいですし、もしかしたらこのオンラインのやつってズームでやるんですけれども、参加の仕方はそれぞれ様々で、なかなかこうカメラをオンにして、聞くのが難しいとかっていうお家の状況だったりしたときに、まあ、むしろもうカメラもオフにして、もしろマイクもオフにした状態で、ひたすらこう、ちょっとこう、ラジオのように聞くっていう参加の仕方もあります。だったらそうやって、もしかしたら食事しながらかもしれませんし、何かしながらでも親子で聞けるものがどんどん情報として言葉が、僕の喋りが聞こえてて、まあそれをきっかけになんか子供と喋るっていうのももちろんいいと思うんですね。なので今回のオンライン講習は、講習中に、じゃあ親子で喋ってみましょうみたいな時間も、作ろうと思ってるんですけど、まあ、そういった機会をうまく利用したり、こう、今、流行りのですね、こう、耳で聞くみたいなパターンで使っていただくのもいいですし、そういった形で、たくさんの方に、貢献できるんじゃないかなと思っているサービスです。最初はですね、この2月16日、その8時からの、オンラインの講習をやるので、16日火曜日ですね、の8時から9時、ぜひ第1回目のこのペアレンツスクールオンライン版をちょっと試してみていただけたらなというふうに思ってます。で、それとですね、同時に実は我々ですね、このタイミングで子供がバスケを始めたら読む本っていう本の監修を私担当しまして、まあ、この本7人の賢者に聞いたという、まあ、一つは僕が担当させてもらってるんで、他6人の方のですね、こう賢者と、ということで出てこられる専門の方々がスポーツを子供が始めましたっていうところの親がやっぱりこうちょっとこう悩む部分とかもしくは今まで自分がスポーツした頃の常識と今がだいぶ変わってきてるっていうのを親御さんは知らなかったりするとかそういったのをもうリアルにそのライターの三上さんって方が実際ご自身のお子さんがまあバスケットスポーツを始めたというところでまあ、リアルなこう質問を専門家にぶつけていくんですね。で、そのぶつけていく過程でいろんな発見をしながら、やっぱ親としてどんな風に子供のスポーツに関わっていくといいのか、どんな風にサポートしていくといいのか、まあ、そんなことがこう読み解いていけるような、こう物語式になっているようなこう対話型の本なんです。で、この本をすごくまあいい本に仕上がって、ぜひたくさんの方に読んでいただきたいんですけれども、まあ、今回この本の出版を記念して、まあ、この本の切り口を僕がまあさらに深掘りするような内容で、オンライン講習を、2回、また先ほどの8時からの別で、ちょっとやってみようかなと。で、こちらはですね、ちょっと時間帯をあえて、4時からという時間にして、でもこの、最近在宅でとか、テレワークとかが、増えてたりすると思うんで、そのまあテレワークとかのちょっと休憩時間とか、こう、終わった後とか、まあ、お母さん方もちょっとこう、一旦夕方の少しいい家事を一段落してとか、まあそういった時、もしくは家事しながらとか、これも先ほどのながらで、こう、聞きながらでもこれいいかなと思うので、ここでうまくいくとですね、まあこれからずっとこう、継続的に情報発信がしていけるので、先ほどの8時からのと別で、ちょっとこの4時からって時間で、まあどれだけの方に聞いていただけるかなというのが、まあ一つ我々のチャレンジでもあります。なので、こちらも、ぜひ今の流行りのクラブハウスみたいな、SNS もありますけれども、まあ、ああいったイメージで、こう、ながら聞きでもいいので、2月のですね、17と18の4時から、これやりますので、こちら、まあ、最初の17日の方はですね、まあ、この本の中で、こんな風にするといいですよって、たくさん、まあ、いい情報が入っているので、まあ、これをまあ、簡単に要約すると、じゃあ、これだけはやんない方がいいよねっていうことはやっぱりいくつかこう分かってきてるんで、まあこの本の内容をうまく反映しながら、まあ、親として子供がスポーツ始めた時に一番やっちゃいけないことって何っていうのをちょっと僕1時間ぐらい、1時間弱でこういろんな情報をちょっとお届けしたいなというふうに思ってます。で、2月18日の方はですね、まあこれ質問でもやっぱ多い、子供が背を伸びるためにどうしたらいいんですかってやっぱ多いんですね。で、この本の中でも、星川さんとか、
がですね、専門家として、こういろんな情報を出していただいてるんですけれども、まあ、そういったあたりで、具体的にじゃあ、どんな風にしていくといいのかってところを、2月18日木曜日の方は、このオンラインで、僕も喋りながら、紐解いていこうかな、というふうに思ってます。なので、こちら2月17と18は、4時からですね、この、子供がバスケを始めたら読む本のこの出版の記念ということで、2テーマ、連日やります。なので、まあ、2つとも申し込んでいただいても大丈夫です。全然別なテーマで喋りますので、2月16、17、18と3日連続でこの保護者の方向けの、テーマです。2月16火曜日は8時からで、能力の磨き方というのをやります。まあ、ビジネス書の参考にするも、ざらっとこう言うとですね、グリットっていう本とか、育てる技術っていう本とか、それから、デイビッド・ピュスティンという人のレンジっていう本の話とか、ビジュナリー・カンパニーっていう本の安堵の才能の話とか、まあ、そういった話をいろいろこうアレンジして、能力ってどう磨くのって話を、ちょっと2月16日はしていこうかなと。で、子供たちにバスケット選手をして、能力磨くっていう話をしつつ、皆さんのお仕事に役立つような情報を出したいなと。で、2月17日が、この本の出版を記念したオンラインセミナーで、子供がスポーツや始めた時に、まあ、一番やっちゃいけないことって何だろうっていうテーマ。2月18日は、背を伸ばすために、まあ、食生活、いろいろ生活習慣全般をちょっといい情報をお届けしたいなというふうに思ってます。はい、という形で、エルトラックもまあ、このコロナ禍でですね、いろんな活動がもちろん止まったりしてますし、できることが限られたりしてるんですけれども、まあ、理念、会社のミッションがあって、まあ、それに向けて、今、この状況だからこそ、できることをこう探すってことですね。まあ、仕事っていうのは、制約条件があると、どう仕事をすべきか決まっていくんで、まあ、今、あるこの制約条件、我々が、やりたいと思ってもやりにくいって状況が、僕のうちの新たなチャレンジのきっかけになっていきますから、この新しいチャレンジの一つ、保護者の方向けのオンライン講習、ぜひ、たくさんの方に活用していただけたら嬉しいなと思っております。それでは皆さん、ぜひオンライン講習でお会いしましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。